こんばんは。暗い？これ、暗くない？こっちの方がいい？こんばんは。もうあんまり見えへん。ネクタイ。これで。明るすぎる？もう一個こっちの方がいいかな。なんかさ、ポジションがうまくいかへんねんな。だからちょっと握手会で見た気がする。うん、そう、握手会で使ってたなんちゃって制服を使いました。お久しぶりです。うん、なんか分からへん、ちょっと高さがさ、いまいち。うふふ、 JK、 ヤッホー。こんばんは。ラスト JK 見に来た、ありがとうございます。こんな制服可愛くなかったもん。この制服かわいい。全身見せたいねんけど、うまく映るかな。イエーイ。なんちゅうこと。顔が映らないですね、全身見せちゃうと。なんかさ、ライトがいまいちさ、モバメで全身、あ、そうやな、モバメで送ります。まず全身そんな、やめた。幼すぎ。うん、ポニーテール。ポニーテールってなんか難しいよな。ポニーテール難しいんだけど。どうやったんやろ。ジャンルで聞きました。あ、ありがとうございます。嬉しい。あ、無理や、似合い見せられへん、うまく。その制服で先生先生って言われたの思い出した。懐かしい。ひなちょう、あ、こんにちは、こんばんはかな。ウインク。ん、難しい。弓道部の先輩っぽい。いそう。JD 感のある JK。 次は JD です、明日から。ポニーテール最高。どっちが好きなんやろ、みんなは。おろしか。おろしか。でも2つってなんかさ、もう子供っぽくない？2つか。ここにいて。ポニーテールは準備しないとあかんからな。
あ、そう、クッキーはね、普通の味。あ、で、違うわ。紫のところはね、ツイッターに載せてたクッキー、紫のところは紫芋のパウダーやった。普段何の髪型？何やろ、普通にストレート、これかな一番するの。手振って。サイドポニーはこんな感じ。なんかサイドポニーの方がしっくりくる。制服かわいい、ありがとうございます。今日まで JK、 なんか31日までが高校生らしい、卒業しても らしいですよ、みんな。サイドポニーね、可愛くなって帰ってきた。ええー、嘘、嬉しい。痩せたからかな。ネクタイ見えへん、この毛。ちょっとこっち行こうかな。全然分からへん。全身見せて、見せたいねんけどさ、うまくさ見せ、下も履いてます。さっきは見せたけど、うまく見せれへん。久しぶりに会いたくなってきた。ほんまに会いましょう皆さん。 ちゃんと履いてます。かわいい、ありがとうございます。初見さんや、やっほー。後ろの壁、そう、あっちに、あそこ壁。日本で一番かわいい時計。 嬉しい。え、握手、こんにちは。 こんにちはみたいな、またねみたいな感じやな。かわいすぎて泣いた。泣かないでー。 かないでください。そう、ネクタイがいいんですよね。なんかネクタイ派かな。女の子がもし制服着てたらネクタイとかやってほしい。やってほしいなって思う。なんか前髪うまくいかへんけど。赤リップ今日下地に塗りました。告白ピンク、これかわいい。もう一色違うの描いたいぐらいです。ブラウンの方かな。でも全色描いたい。制服ってやばかわいい。また来た。ほんまに制服ってかわいいよな。制服とかスーツとか、男の人やったらスーツとかめっちゃ好き。なんかスーツ着てるだけで、なんかよく握手会に仕事帰りで来てくださったりするんですけど、結構サラリーマンの方とかで、スーツとか見たらなんか絶対褒めちゃう。昨日推しメンナッツが発表する、ほんまに悲しかったです。悲しい。ナッツさんめっちゃ可愛がってくれてた、くださってたから寂しいですね。そう、スーツいいよな。スーツ好き、結構前からずっと言ってる、スーツ好きって。 ね、褒められたことある。おう、そう、スーツ着てくれる方多い。でも結構 それだけお仕事頑張ってるんですね皆さ
なんかさ、ここめっちゃ痛い。来てく、待ってます。嬉しい。素敵な感じが好きなんだが、はい、嬉しい。作業着いいな。作業着も好き、結構なんか頑張ってるんやなと思う。制服着てく、あ、待ってます。嬉しい。次高校生の子も、そっか、見てみたい。だからあれですね、なんかさ、ここだけ前髪固まってない？こんな可愛い子自分の周りになる、いっぱいいるよ多分。そんなに、うん、時計の針、そう、ここに置いてるから。ひなちゃんメイク変えた変えた変えた、なんかいっぱいいつの間にか変わってた、濃くなったらしい。来る変気度。ラジオ面白かった？ラジオね、聞いてくれましたか？面白かったって言ってくれてる方が多い。調べてたら、ジャングルレディオ。聞いた、嬉しい、ありがとうございます。あ、目が死んでる、そう、目が死んでる NMB48 って言ってた。目が死んでるコンビです、マリンとレコさん。ラジオはね、もう放送しちゃって、30日やか、昨日。自然な感じがしててよかった、嬉しい。なんか喋りやすかった、2人とも。よく前から喋ってるから、そんなに緊張せずに喋れた感じ。取っ組み合い、そう、取っ組み合いしました、マリンと。でも取っ組み合いって言ってもそんなめちゃめちゃ取っ組み合いじゃないけど、なんか 結構引っ張った感じ。マリンの腕を掴んで洗面所まで引っ張ってみたいな。それをマリンがめっちゃ嫌がってっていう。こんばんは。こんばんは。面白かった、でも。やっほー。とっくみ合いかな。とっくみ合いかもしれへん。じゃあ。でもメイク落とさせたから、よかった、結果的には。やっほー、みんな来てる、ありがとうございます。その辺制服、ななほちゃんって今にいた時、そう、みんな気づくんや、すごい。ひなつのことがほんまに好きやっていう気持ち。ありがとうございます。第2ボタンあるけど、これやばいやばい。
まりちゃんのホットでホットケーキ配信したい。てかなんか普通に料理配信したいよな。懐かしい、懐かしいな。めっちゃそんな前じゃないか。クッキーください、あげたい取りに来てください。皆さんジャージ着てやった。お懐かしい。そうブレザー、これ何、これブレザーっていうの、これは買ったシャツ、買ったシャツかな、分からへんけど。なんか制服の名前って分からんかな。シャツ、シャツか。萌え台詞ないですないです。なんちゃって制服普通にもうドンキとかで買ってる。あとはネットとか。かわいい。こんばんは、こんばんは。買ったシャツでも合ってる。学ラン、グランか。男の子がグラン。クッキーめちゃくちゃ美味しかった。嬉しい。お父さんに食べてもらいます。とても似合ってます。嬉しい、ありがとうございます。やっぱり寒色系の服。でもなんか似合わへん。どっちかというと暖色系か白黒の方が似合うかも。ひなちゃん学ランも似合いそう。なんかヤンキーみたいになりそうじゃない、学ラン。女の子が着たら。でも着てみたい一回。よいしょ。なんか暗い、これもしかして。暗くない、みんな暗くないですか。大丈夫、よかった。それとも画面が暗いんかな、自分の。どうあればいいかな。やいやノラさん6期で誰と仲いいの。マリン。とは誰やろな。結構いろんな人、ワガポンさんとか喋るし、ロッキーも基本喋るし。誰でも一番マリンと連絡は取るかな。ナホタン、そうナホタンとも仲いい。よく喋る。髪サラサラ。そう最近切ったからもう毛先がねサラサラ。幸せ。小走りちゃんも仲いいよ。小走りちゃんもよくご飯行ったりするし、普通に連絡取る。
チョモ押し多いよね。うん、確かにチョモ押しも美味しい。マリンとマリン、なんかマリチョも好きって言ってくれる人も多い。なんかいっぱい多い、結構いろいろ。でもチョモ押しが多いかな一番。まあ、顔の系統が似合ってるからかな。似てるからかな、わからんけど結果 DD よ確かに確かに、なかなか楽しいって難しいよな。でもももか合う、たまに合う。最近はちょっと外に出てないから会われへんけど、たましめっちゃみんなアピールしてくれてる、ありがとうございます。でもさ、たましでもさ、なんていうかな、たましでもDDでもどっちでも嬉しいねんけど、なんか自分が好きな子以外に優しくしてくれないあの人とかはあんま好きじゃないかも。なんか同じメンバーやのにって思っちゃう。自分のこと応援してくれてる人が、例えば誰やろ、ロッキーでひなち推しなんですって言ってくれるけど、他の子にはそっけないとか、なんか全員でさ、絶対なんかメンバーなんか善悪とかやったらさ、こう好きじゃないっていうか特別好きじゃない子もいる時もあるやん、握手する時。そういう時にちゃんとなんかちゃんと他の人にも優しい人がいい、結果優しい人がいいですねって思う。だからなんかそういう人にはなって欲しくないってか、うん、そういう人であってほしくはないかなって思う。もし聞いてくれてる方とか全員に優しくしてほしいなつまり DD が一番、まあ確かにね、うん、でなんか人として違うと思っちゃう。野崎さんよろしく。あ、ほんまや、めっちゃなんか怖いってか、怖いってかなんか変な感じでもひなちゃん全力で他のメンバーと話してるとすねる。いや、それも一つのコミュニケーションかなって思ってやってるけど、どうなんかな。全然別にほんまは嫌とかじゃないんで大丈夫ですよ。すねるのもコミュニケーションかなと。手のひら温かい人がいい、冷たい人、どっちでもいいかも。なんか別にそんなにないかも。でも冷たかったら、じゃあ温かどっちも反応しちゃう。でも結局わーって言っちゃうかもしれん。ゴンちゃん泣いてるね外で泣いてます。なんかさっきもさ、ずっとさ、なんか昼寝してたらめっちゃ肩に乗ってきて面白いめっちゃ好かれ、制服見せて、はい、こんな感じですリアルセイクじゃないんです、なんちゃって。ソックスはね、普通のやつ履いてるもん。全然スカート履いて、スカートまでは本物。入ってくる？逃げちゃった
リアルです。じゃあリアルってことで。革靴っていうか普通にローファー履いてたかもしれない。ローファー履いてた、ほんまに高校通ってる時は。まつげ下がるのどうにかならへんかな。すごいレフ版みたい。なんかもう髪の毛ボサボサなっちゃった。ここに脱ぎ捨てた服が置いてる。着替えた時のほら、あ、縁の方がなんか色がいい。急に濃くなりません？これ顔ほら、これはよくわからない服。ほら顔の色、これとこれ、なんでなんやろ。あいつ大雑把な性格かもしれへん。結構なんかサバサバしちゃうかも。めんどくさがりかも、めちゃくちゃね。なんかさ前髪変やんな今日。明日エイプリルフールやけど嘘つきません。こんなご時世なんで。てか4月なんや、もうやば。早いな4月ね。前髪スプレーしましたけど取れちゃったかも。もうパリに片付けって言ってたくせ。うん、片付けてんのは片付けてる。さっき着てた服がいいかなって思っちゃった。ねえ、ほんまや、もうすぐ誕生日。誕生日何しよっかな。だってコンサートなくなっちゃったから悲しいなって思いながら、また考えときます。じゃあその頃に収まっとけばいいなね。当日やったからさ、なんかメンバーといるし皆さんとも会えるやんって思ってたけど、ちょっと悲しい。うん、ねえ、生誕祭できんのかな。でも3月分さめっちゃ暴れてる、こっちがめっちゃさ、そう3月分のさ生誕祭がさ溜まってる分無理そう。
どうなんやろうっていうのをメンバーでも話してた。無観客はちょっとな、寂しすぎてどうしたの？寂しすぎて嫌やから。遊ばないよ。だからさ、なんか人が入れるようになればなって思っちゃうね。てか入りたいでしょ絶対。皆さん声がさ、違う、喉がさ、もう潤いすぎてない？今だって全然公演とかないしね。絶対なんかもううずうずしてそう、みんな。握手会もないの寂しいし、なんかもうずっと寂しいかもしれへん今は。そう、ポールがなくて、そう、声の出し方忘れて、確かに。なんかさ、早く収まればいいなって思うけど、やっぱなかなか難しいですよね。ここにいた。リパマッサージ、そう、リパマッサージ。もう制服で配信はしないと思います。もうラストかな、ほんまに。だってさ、制服でさ、あとはなんか握手会とか配信とかしたらさ、コスプレイヤーって言ってくるやんみんな。初見です、ありがとうございます。クレアちゃん、はい。あ、見えなかった。そうだから絶対さ、みんないじってくるから嫌なんで、やらないと思います。なんか、うん、いやし、もうおばさんみたいじゃない？嫌やねんけど、そんな歳を感じてしまう。いじらし喜ぶ。嬉しい。高校に紛れてもバレない。まあそれはそうかもしれへんけど。普通にバレなさそう。今日からもお豆取得しました、ありがとうございます。あ、よろしくお願いします。あ、嬉しい。送っときます。またお仕事、あ、いってらっしゃい、頑張れ。そう、なんかね、顔が中学生って言われがちやから、まあまだもうちょっといけるかもしれんけど。でもずっと嫌やから、なんか今のところしばらくはやらないですね、多分1年は。ナミミは幼
稚園児で握手会、幼稚園児服で、あ、それは面白そう。なんか別に幼稚園ぐらいまでさ、なんでほんまに開き直り感はあれ、ほんまにコスプレ、普通にコスプレって感じ。制服ってなるとなんかうーんってなりそう、分からへんけど。こんばんは。こんばんは。うん、ネタは楽しそう、普通にネタ的な感じで。下はジャージじゃなくてほんまにちゃんと着てるけど、ちょっともう立つのが、警察官、うん、でもなんかハードル高いな。なんかさ、制服で、違う、制服じゃなくてコスプレの、コスプレのなんか握手会好きって人とさ、別に私服でいいねんけどって人が分かれるから、ちょっと迷っちゃうな、いつも。迷っちゃう。ウィンクできへんねんな、さっき言われるけど難しいね。初見です、ありがとうございます。初見って書いてると分かるようになってるの面白い。あとちょっとで終わりようかな。コスプレやってみたい、コスプレ、うーん、チャイナ服はやばい。うん。なんやろ、ほんまに。エッチくないやつかな。わからへんけど。やっほー。そうかな。うん、現れたいのに。いやいや、さすがにちょっと嫌かな、それは。普通になんか、でもコスプレって結構さ、そういう系が多くない？分からへんけど。なんかそういう系が多いよな。ね。いや、なんか、だってよく考えたら警察官とか、ナースとか。ね。なんか、うん。分からへんけど。でもジブリとかのやつは好きかもしれん。みんな好きやろ。でもなんかそういうナースとかさ、警察官とか、ジブリね。
チャイナドレスでもいいよな、可愛い。なんか見てる分にはめっちゃ好き、めっちゃ好きかもしれへん。なるかな。なった。なんかあんまやったらあかんって言われるけどさ、やっちゃう。これやったらあかんらしいよな。なんかこれ太くなるって言った。でもなんかやっちゃってさ、迷信なん？そうなんや。科学的根拠はないんや。へえ、知らんかった。なんでなんねやろ。でも空気溜まってるとか、間に。なんでなんやろ。何倍以外のこうどの公園でたい。誰かのために公園ね。空気溜まってるって言うよね、これ。はじめまして、はじめまして。薄いやんって何に対しての薄いやんやろ。誰ための衣装に合いそう。誰ため出てみたい。最後の衣装が好き。ね、これやっても変わらへんよな。まあでも何出るかはお楽しみに。じゃあ、面白い。唇がさっきから乾燥しててさ、乾燥してて、でもさっきからずっと塗ってるからさ、今塗ったらどうかなと思ってて、やってた今。なんかさ、すぐ乾燥しちゃう。赤リップは。敏感肌、なんか濃い、全部になっちゃった。濃いねんけど、まあいいか。こう、えい。リップ1日何回ぐらい、ずっと塗ってるかも。なんかもうリップ依存症みたいな感じ。
なっちゃう。かわいいこの色。うんとか言って濃くない？大丈夫かな。ショールームってめっちゃ薄く映るよな、全体的に。だってさ、なんかみんなが撮ってくれてるスクショとか見たら、ほんまに全然薄く見える。こうやって見てる顔とここで反転するから、しかも全然可愛くない。全然可愛くないよって思っちゃう。おもちゃ。ライトじゃなくて、なんか勉強用のライトをもう使ってやってる。いい感じに反転してるの。そう、これさ、普通にもさ反転してほしくない？なんか逆になってほしい。そう、スタンドライト、そうの、なんかな、これほら、いろいろ変えれんねん。で、多分これが一番いいから、このまま。そう、今の配信はここで見てるのは反転してるねんけど、みんなが見てるのは前髪が逆向きになってる。から左流しになってる。だって右手こっちやもん。やねんな、これが。これがちょっと嫌です、最近。そう、嫌よ。自分的には好きな格好。分からへんけど、なんかもう、なんか全体的に嫌やけど、なんか最近気づいたのは、写真で撮ったら前髪分かれてる方をこっち側にした方が盛れるらしい。あの、たどりてか、なんか写真撮ってもらう時とか、こっちにするとなんかここはモコモコしちゃって。でもさ、自撮りやったらさ、こっちよりこっちの方がさ盛れる気がするねんな、いつも。だからちょっと分かんないかな。そう、なんかね、ここがね出てる方が明るく見える。でもなんか目の形好きじゃないからさ、あんまりこっちからこう見せたくないから、ちょっと隠せるようにしてたけど、違うみたいです。たどりやった。で、パッツンにしたらパッツンにしたで、なんかブサイクやねんの、なんか可愛くのっていう悩みが最近あって。なんか可愛くないんですよね。かな。そう、なんかモコモコって見えちゃう。もさもさして見えるから、ちょっと分けてます。そう、やっぱ自分のさ顔ってさ、人がさ
さ、思ってるより悩むところいっぱいあるよな。しかも逆に自分が思ってるより人って自分の顔ちゃんと見てない。そう。で、最近気づいた。串の先端で漫画見怖く、ああ先端恐怖症とかやったら怖いんかな。なんか普通にやっちゃう、こうやって。でもメイクとかで普通にさ、こうやってここにさ、なんかこうやったりするとき筆とか当てられるから、そんなに怖いとかはないかも。うん、アイシャドウ何使ってる？ビーアイドル、ザ・アイパレ、本命のブラウンにで、これとあとね、クリアのこれ、ここめっちゃ使ってる。ここ使った。ここにさ、線入れたらな、なんか目大きく見える気がするんですよ。 気がするんですよ。リップはね、Be Idol の、なんだっけ、告白ピンク塗ってから、ロム&のジュジュブ塗ってる。ジュジュブ塗ってる。なんで2回言ったら。 ジュジュブ塗ってる。つもり初めて聞いた時、新しいお守りの種類が確かに。てか、あつ森の方かと思った。配信は8時に終わります。 大事なことやから、確かに大事なことやから言った、何回も。え、あと3分？ほんまに？なんかこの時計やったらさ、あと5分、4分ぐらいある。ずれてるな。じゃあこの時計で8時になったので、あとまだ4分ぐらいあります。でも遅れててもそんな見てないからいいや。強くと別れたくない。見納めです。見納め。この後はご飯食べて、みんな時計止めるって言ってる。ご飯食べて、メイク落として寝巻きに着替えるかな。 生活感あふれる感じ。おもめとブログ書きます。 超普通やった。寝巻きはもうなんか超意味わからへん、上下のいらんやつ。私服には絶対使えそうにないパーカーとか、お古でもらったのとか着てる。体重戻ってきた？いや、戻らん。てか現状維持って感じ。もうちょっと痩せたいなと思ってるけど、昨日測って測ったら変わってなかった。一回痩せてから。ああ、寝巻き握手会一回だけしたことあるけど、モコモコの方でしたことないから、したいな。ね。
横浜、どこやったっけね、あれどこでやったっけ、忘れちゃったけど、もこもこでいつかやりたいんで、早く会いましょう皆さん。そう、ジェラピケとか、そんな感じかな。眉毛描いてます、あと2分ですあと2分、あら、あ、1分半になった。こんな感じで終了じゃなくて、普通に20時で今日は終わりますって、ちゃんと24時までできるようになりましたから、嬉しいおもろい、そう、大人の時間、100均だけ正解。なんか試験会場に持っていこうとしたけど、良心じゃないわ、なっちゃうから、無理やったやつ。そう、もうさ、何もさ考えてなくて、秒針を、そう、カチカチ言うからダメなの。だから普通に腕時計にして、なんかでもどうしてもでっかいのが欲しくて、たらあれやった。はい、じゃあランキング読みます。ちょっとこれなんかさ、これしかついてないの、なんねん、なんかなんで悲しい。でもまあ使ってるんでいっか、読みます。じゃあ13位、ルドンさん、ありがとうございます。あ、まだ言わない。13位、ルドンさん、ありがとうございます。12位、キノピータンさん、ありがとうございます、嬉しい。はい、11位、クレバスルちゃん、お、ありがとうございます、すごい。10位、シンシクさん、ありがとうございます。全身見たかった。はい、はい、はい、おり。次、9位、キンキンさん、ありがとうございます。9位、ありがとうございます。8位、梅ちゃん、ありがとうございます。次、7位、宮地さん、ありがとうございます。4位か、ちょっと6位、ようちゃん、ありがとうございます。そして5位、まなみちゃん、ありがとうございます。次、4位、はまのんさん、ありがとうございますそして3位、クロワンさん、ありがとうございます。そして2位は、いずみちゃん、ありがとうございます。パチパチパチ。そして1位はひろきくん、ありがとうございました。わーい ゴンちゃんがめっちゃ来る、さっきから。たくさんありがとうございました。はい、最後に制服を、制服を、3パターンだけ、3パターンくくるのだけやって、終わっとこう。そう、ゴンちゃんかまってちゃう、めっちゃめっちゃかまってちゃう、ほんまに一生かまってくる。初見だけど かわいい、推しになりそう。嬉しい、ぜひぜひぜひ。なんかさ、薄いねんけど顔
ツインテールと子供みたい、ほんまに。なんか髪の毛長くなった？と、やっぱ髪の毛下ろしてる方が大人っぽい。嫌やな、なんかこれ。まあそりゃそうか、ツインテールやったら。ポニーテール、ポニーテールってなんか難しくない？お団子ねしたいけどちょっと難しいな。どうしよう、メールに送っときます。お団子頑張ってして。あ、でも見えへんな。どうやって見せたらいいんやろ。見えませんでした。しかもムダ毛が出ちゃってて。はい、見えてる？こっち？はい、オッケー。ラスト感ある。サイドポニーちょっと出してみるから、サイドポニーだけしとこう、すぐできるし。ラスト感面白い。はい、ユイナやってるよな、サイドポニーやってたよな。はい、どうぞ。行けました。分からへん、でもサイドポニーってちゃんとしたことないか。なんか難しいな。はい、 OK ですか。イエーイ。終わりです。覚えてますか？あ、覚えてます。やっほー、幸せ。いっぱい知ってる人もさ、なんか初めて来てくれてる人もさいて嬉しい。はい、終わりです。で、最後にこれも、やっぱ違う髪ってさ見れるとさ嬉しいよな。わかる。わかるーとかって。はい、バイバイみんな。また会いましょう。じゃあね。バイバーイ。